ょっと待って、ここ取ってなかったやな。先にこっち、こっちでここ取ろう。コラシコロシアムね。はいはいはい。ここアイテム取れるからいいよ。俺、いいよいいよ。フラワー2個もらおう。どれにする？あの、これ終わった後、あの、マグマのとこ行こうかってか、海かよ。あれ持ってけばよかった、バッチ。で、あ、水が引いてきた。え、魚死ぬんじゃね？あ、ピチピチしてる。コイキングみたい。で、あいつらは、で、あと一体。ここから。オッケー。これで、あ、出た。パックンみたいなやつ。これで一個。ほい。で、ほい。あ、ここに、あれ、パウがある。ほい。これを使えば、ほい。これであと余裕だね。で、オッケー。楽勝やね、ここのコロシアム。ほい。あと2階か？う、あ、もう終わりか。3階か。あれ？こいつらって効かないんか。ちょ、待って。ほい。なんだよ、こいつ口開けたまま待ってるんだ。ほい。ほい。で、あと上のやつら。おー。ほい。なんやかんや、簡単やね、これは。今回のやつは。ちょ、待って。ほい。よっこいしょ。あ、やばいな。手こずってんな、ここで。ほい。パワー効かねえんだな、こいつら。踏まないと倒せないんか。よいしょ。で、終わり。121秒。1枚、2枚か。まあ、しゃあない、しゃあない。じゃあ、ちょっと、マグマの最後のとこへちょっと行こうか。さあ、続きをやっていきましょう。で、前回、最後のステージクリアして、あとはクッパ城っていう形なんですけど、ちょっと、この、フラワー、ワンダーフラワーと、ワンダーシードと、フラワーコイン。これを全部、もう取りました。全部取って、うんなら、隠しステージみたいなもんがちょこちょこ出てきたんで、で、ちょっとネットでもちゃんと調べて、もうそこも全部解放していこうかなっていうとこっすね。まあ一応解放したとこもあるんで、まあそれは、おいおいって感じっすね。あ、じゃあ。まあ解放したんで、まあ解放したんで、まあそれをやって、で、最後のステージ、マグマのとこを、まあクリアして、で、ボスクッパ城にちょっと乗り込んでいこうと思います。で、最初に、まあ隠し要素っていうか、そのステージを見つけたのがこの歌って踊ってパックンマーチのとこがあって、で、ここの下に土管ができたんですよ。で、ここちょっと行きましょう。で、ここ来たら、そう、キノピオがいるんですよ。最初にここ、あ、キノポイ、キノピノ、キノ、キノピコってない。キノピコは女の方やね。キノピオがいるじゃんっていう、そういうことだったんですけど、そう、ここに繋がるんですよね。この煙は。あ、すごいところでお会いしましたね。私、キノピオ隊長、お宝の噂に流されて、こんなところに着いちゃいました。ここは無人島なのでしょうか？怪しげに立ち上るこの煙は一体？あ、そういえば、50コインを見つけたのです。よければ、冒険に役立ててください。応援します。あ、そうなんや。あ、
キノピオ隊長は特にこうコインをもらえるとこなんやね。なるほどなるほど。で、あとが2つ目がこの乗って突進獅子粉塵のとこのの隠し要素で、ここを取ったらここが出てきたんですよ。ビヨンたちのトワイライトフォレストっていうところ、ここはやっていきましょう。あ、てかバッチリあれのままやったな。まあいいや。まあでもほとんどここ影だな。夕日？あ、夜じゃねえんだここは。俺これな、見えづらいからな、ちょっとやりにくいんだよな。あ、何や、なんか、おーおーおー、そういうことか。何あれ、バネみたいなやつ。あー、で、ここは、は、なんもないんか。あー、ブロックか。で、ここでフラワーコイン。今日か、まだ朝起きて、そんな時間経ってないから、まあ、特に何もしてねえな。ただ、ぐだぐだ携帯いじってたぐらいやな。そんな聞くな、ニートみたいな生活の。あれ、これどういったもんだ。ああ、ここか。ほんと、デリカシーがね、花だな。ここは何もないな。そうやね。まあでも今日一日ってか、普段はもう、普段一日、何してるやろ俺。ゲームして、ゲームしてるだけか。特に面白みも何もない生活やな。ん？これはどうやって登るんだ？あ、ここに壁がある。ああ、オッケーオッケー。で、あれが気になるな。で、こいつら飛ばして。ああ、コインか。はいはいはい。ほんと影やから分かりづらいな。もう夕暮れっていう形なんやろうけど。あ、これはフラ、これっすね。なるほど。ああ、出た出た出た。体が伸びるマリオ。おいよ。あ、クリボーも。なんか、お前らキノコじゃなくなってるやん、それはもう。で、これを、どこ行けばいいんだ？ん？入らねえ。あー、コインか。で、これを、縮んだ。驚くな。お前らも頑張ったらできそうやぞ。ほい。こいつらは、何も変わらんくない？先と。あ、コインがあるな、あそこ。で、これ、あ、やば。これは、ここで、あれ、あれ？入れないな。ん？どういうことだ、これは。まだ下があるってこと、あ、こっちからか。あ、なるほどね。こう言って、あんな、これで全部揃ったね。あとはゴールするだけやね。で、他のステージも全部コイン取ったって言うんですけど、あの、旗も全部、あ、やべ。で、他のステージも全部、あの、コインとワンダーフラワーを取って、で、やばいな、これ。全然ジャンプできない。OK、できた。ワンダーフラワーと、あと、ゴールの、あれも全部あのてっぺん取って、で完全もう コンプリートって形ですね。これはどうやって、これはどうやって、あ、そこなっちゃうんか。まあ、またここ旗、あ、でも一個だけ、あれ、あ、なるほど。まあ、ここはクリアっていうことで。あ、あ、あ、さらにステージがある。あ、まだなんかの、結構残ってんだな。あともう一つのとこも、あれ、なんですか。
その砂漠のあそこの上行けるんじゃねえかって言ったとこが行けるようになって、まあ、またあそこ行くんですけど、そこも多分ステージが長いんやと思うんですけどね。この先からどうなんだろう。ん？あ、これ普通の壁か。これは多分そこにはまらせてってことをやるな。え？あ、なんもないんかい。やばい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 。それは。おお。さすがに使おう。すいませんね。ちょっと、鼻声でも花粉症がすごくて。ちょっと待って待って待って。よいしょ。ちょっとこいつらをどかして。あ、やべ。あ、踏めるんか、こいつら。やべえな。反動がやべえな。で、そこに。あ、ちょうを。ちょ、待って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 。ちょっと待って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 。タイミングよくな。ほい、あ、取れた取れた。オッケー。で、あれ1個目やったな。あんならもうどんどん行こうか。ちょっと待って待って待って。ほんとこいつらにもうマジヨギボー並みに跳ね返されるけど、これヨギボーでなんかこんななかったっけ。なかったか。あれや、バランスボールとなんか間違ってそう。あれ、これはどうやって行くんだ。あそこには、あ、違うな。うん、あ、オッケーオッケー、取れた取れた。よいしょ、ゆっくり行こうゆっくり行こう。で、次が、ああ、ほい、特に、ああ、落ちちゃうんか、ここ。あ、なんか向こうありそうやな。ちょっとどいてくれないか、カバくん。そこどいていただけたら。え、あ、いけねえんだ。どいてくれねえからいけねえ。これで、これでいけるんじゃねえのか。あ、いけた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 。あー、コインか。どうやって取るんだあれは。はいはい。あー、そういうことね。あれは、あ、まずい。まずいな。まずいな。もう一回こうやって出たらいけるかな。いることを願う。いることを願う。オッケー。で、お、ほい、これで。ちょっと待って待って。ん？オッケー。普通にジャンプすればいいか。これであとはクリアだけか。ほい。なんか上の方がいいんかな。ほい、うん、ちょっとどいていただけませんか。なんだこれは。うん、ほい、ああ、もう、ああ、惜しい。あ、う、なんか上行けたな、あれ。うーん、またもう一回集めなさんとあかんのかな。
まあほんまに裏仕事っすねこれは。オッケー、ここの2つはええか。何あれ、新しいバッジ？ジェットラン。なんか今までのバッジとちょっと違うぞ。すごい速さでダッシュし続けるようになる。崖から飛び出しても少しの間空中でジャンプできる。へえ。どういうことだ？あ、そういうこと。ちょっと待って。なるほど。あ、やべ。あー取れんかったか。まあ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 。いや、便利だけどすっごいむずいなこのバッジ。だからあのちょっと違うんか他のやつと。あー、これで上に行くんか。はいはいはい、やりました。あー、ちょっと付け替えてみようか。どんなんか。これは何なんだ？どっか行くんか？え？何ここ、何ここ、何ここ。ちょっと待って、スペシャルワールド。おい、ボス戦で終わるかと思った。おお、見てください、ここは一体どこなのでしょうね。ただ、なんだかすごくスペシャルな感じがします。え、めっちゃ広くね？ちょっと待って。え、俺もう終わるかなと思って、もうそうそうエンドかと思ってたら、まだあるんかい。グランドシンドの気配はしませんが、試しに進んでみますか。ちょっと、ここはクッパ城終わってからだな。うん。難しさ 5？ ちょっと、これは、戻りましょう。まあ他のとこも行かんとあかんしね。でもう一つが、ここのステージクリアしたら、ここの岩があったとこは全部なくなって、こう新しいステージができてきたっていう感じっすね。多分これ上に登っていくって感じ。どうなんだろう、最終的にまたあのスペシャルワールドに行くっていう形なんかな。どうなんだろう。あ、ちょっと待って、このバッジもしかしてミスったか。難しいぞ操作が。なんか風船みたいなやつおるし。ちょっと待って、怖い怖い怖い。ちょっと待って、あ、でもこのバッジがあるから。ちょっと待って、オッケー、ここにあったわ。おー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 おおお、なんだなんだなんだ。ほいほい、すごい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 。なんとなくなんか光ってるなと思って撮ったら、あー、これは便利だ。 OK。 あ、でもどんどん縮んでってんな。いつ終わるかこれが。おお、また新しい動画出てきた。ほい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 、上ね上ね。 OK。 あー、ここね。ほい、どんな夢を見てたんだい？枯れる夢かい？ちょ待って、怖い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 。え、これは戻れか？あ？どういうことや？オッケー。このバッチのせいでめっちゃむずい。ここが。おお、そういうことか。ちょいで、割れるんか。あのコイン欲しいだけだ。あ、でも最後か、これ。また取りに行こうか、これは。ん？ああ、オッケー。いやー、忙しかったな、これは。どんどん風船で。結構難しいな。どうなんだろう。この後も続くからちょっとむずいんかな。え、またバッチだ。
透明人間？え、いいんすか？こんなバッチもらっちゃっていいんすか？プレイヤーの姿が消えて敵に見つからなくなる。お前これ使ってピーチの風呂場覗きに行けよ。これはいいものを手に入れたぜ。男の夢が叶ったみたいなもんだ。いいね。マリオ、それで俺と手を組まねえか。ああ、もう見えんくてどこにおるかわからんくなる。まあ、これも後で回収やね。ああ、結構ステージ多いな、まだ。多分これです。ちょっと付け替えましょう。透明人間はやりたいので。これで、あ、スペシャルワード行くやつね。はいはいはい。あと一つがここの、あと一つがここの、ステージ、別ルート行ったら、ここ奥なんで行けねえんだろうと思ったら、ここに出てくるんですよね。フロットスピンレベル2。ここで、さあ行ってみよう。こうか。そうや、あんま使わなすぎて、もうどうやったっけなって。オッケー。やるな。オッケー、やっといけた。ああ、ワンダーコインも手に入れて。ああ、結構時間かかった。あのぷよぷよは結構むずいぞ。ああ、オッケー。あと残りは、ここっすね。行きましょう。あ、ダッシュマークがあるぞ。ああ、ここもあれか。バッチか。あ、ジェットラン。ああ、さっきのやつね。オッケー、これでクリア。もうバッチのとこ全カット、全カット。もういい、結構長いから。あ、何ですか。おめでとうございます。マグマの樹海のワンダーシードをすべて手に入れました。記念に100コインをプレゼント。ああ、どうもどうもどうも。これで左どこ行くんだ。ああ、スペシャルワールドね。で、これ全部もうクリア。はい、もう全部クリアで、スペシャルワールド以外やったらもうここ。最後ここ行きましょう。クッパ城。いやー、さっさとぶっ倒して、この世界の平和は、俺が守る。全然かっこよくないですけど。ここがクッパと合体したフラワー城。もはや見る影もありません。おぉ、いやー。逃げずに起きたな。本当に我が輩の超ビッグなワンダーが楽しみで仕方がないようだ。だが、そう慌てなくても良いぞ。始まるまではまだ時間があるからな。待ってくれるんだ。ありがとう。本当にありがとう。それまで我が軍団が数々の演目でおもてなししてやろう。演目って言ってるけど。さあ、出迎えるがいい。ロングキラー。危険なオープニングショーの始まりだ。ロングキラー？え？あ、ステージ？あ、そういう形ね。すごく危険な感じがしますが、避けては通れないようですね。勇気を出して一緒に進みましょう。クッパの思い通りにはさせませんよ。あ、ステージなんだ。これが本当のラストステージっていう形なんだ。あー、なるほどね。ロングキラースクロー、あ、そうか、俺これつけてたんだ。よいしょ。いや、
やっと理解、5期ぐらいなくしてやっと理解できた。そういうことか。これに乗るんだね。で、なるほどね。こういうこと。これは、いや、めっちゃ難しいんかなと思っちゃったら。おっと。で、こう、おお、危ない。で、赤い土管入って、おお、危ない。あ、な、横のやつあれ何やった？なんかあったんかな？見せたかな？あ、3本。了解。で、ほい、あ、ここ、オッケー、これでオッケー、で、なんだ、あ、これ乗るってことか、おお、銀河鉄道みたいな感じだ。39かよ。すごい。なんだ。お、ほんまにロケットじゃ。分裂していく。これはどうしたらいいんだ。これは上に乗っとけばいいんか。なんか下にいろいろあるけど、こういうのは取れるんか。取った方が良かったんか。あ、終わった。で、あ、おお、ロケット撃ってくる。やばい、北の国から。あ、それ言っちゃうかな。ダメだ。危ない。消される。ほい。あ、コインだけか。ほい。あ、ミスった。もう一回来おへんか。あ、もう一回来てくれた。ほい。よし。これで、どこに向かうかやな。このまま、ここか。オッケー。すごい。豪快に。あ、ここもロケット。あ。はい、オッケー。コインも全部取れたか。あ、どうやろ。あれ、土管入る前に右の方あったからな。これはしゃあないかな。バイバイ。オッケー。バイバイ。これで右、左、っていうことなんかな。ワルダのおもてなしたお楽しみいただけたかな。なんかこいつちゃんと用意してくれてんだな。だがこんなもんで満足するなよ。続いての演目もしびれるほど素晴らしいからな。さあ、電撃のイルミネーションに酔いしれるがいい。カモンベイビーループバリケード。なんかちゃんと用意してくれるってこと、優しいな、クッパ。やっぱ、おー、